シートがソフトタッチで高級感があります。5人乗る時も後ろの真ん中の人はゆったり座れるんじゃないかと思います。後部座席のドアのところにもドリンクホルダーがあります。倒したところはフルフラットにはなっていません。ね、レゼルと同じようにここでブレーキを踏んでボタンを吸収したり、おー、なんかかっこいいね。あとはもう一緒ですね、まあ、基本的に同じですね。これはプッシュオート、オールグリップ、オールグリップっていう機能、まあ、四輪駆動ですよね、まあ、基本的に街で乗られる際はオートモードで構わない、このままでいいですね、そのままでです。これをドライブレンジに入れると行きますよと、シートが上がって視点がかなり高くなるので運転しやすいです。視界はどうですか？視界いいですよ。だから今ので上げたから、調整したからとてもいいです。それ上げても拳2つ分ぐらいのヘッドクリアランスがあるので優秀ですよ。SUV としてすごいよこれ。1400とは思えんね。やっぱでもワンターボですよね。そうですね、ツインじゃないですよね。はい、マニュアルモードの、あ、マニュアルモードだったまずいそっか、マニュアルモードで引っ張ってしまう。乗り心地はどうですか？乗り心地はいいですね。当たり前だけど新車だからサスが新しいじゃろう。もう自分らのものは古いからサスがかなりガタリきとるんでさ、乗り心地はもうこの上なく。音はどうですか？音はまあ静かでね、タイヤにも揺れるけど気になる感じじゃないか。コーナリングもう一回どうでしょう？安定してますね。これエアコンは右と左分かれるんですか？これは一緒ですね。これ一緒ですか？はい。最近なんかね、贅沢なエアコンが非常に、なんかエスクロスがちょうど左右で、あ、エスクロスは同じ車、同じ車なのにエスクロスは分かれる。分かれます。エスクードはその辺がちょっとスポーティーっていうか、そうですね。そうなんだ、気がつかなかったな。そうか、エスクロスは分かれる。他に何か気がつくことはないですか？どうか、乗用車感覚で、ね、あれと色は赤だけじゃないですよね、当然。ええ、色は5色。あ、5色から選べる。はい、あ、6色です。あ、6色あるんだ。なんかこの赤のイメージが強いんだね。あ、そうです。で、どこでしたっけ？ハンガリーでしたっけ？そうです、これハンガリーね、エスクロスの、はい、エスクロスもエスクードも生産というかハンガリーでデザインしたんですよ。逆輸入みたいな形ですよね。ね、まあちょっとゴツゴツはするわね、スポーティーだからさすがね。だから途半能力が負担される。1400のターボ結構馬力稼いでるね。130馬力以上全然ストレスない。 D レンジでテストドライブコースになかなか長距離走れんから燃費が悪くなる傾向あるけど、頑張ってますよね。 12.4 キロ、ね、今止まっちゃったのか、するんですね。あの車でアイドリングストップ、しかもシートヒーターなんです。あ、シートヒーターついてる。あ、ほんとすげえ。ジャックと今日も、はいはいはい、まあ確かにね、冷気になしますもんね。何にもつけなくて裸でいくらですか？車両の本体だけで200、
で、あれこれ行っていいんかいな、大丈夫です、断りますよね、はい、なんやかんやエアロつけて300ぐらい行くんですか、まあ行くと思います、うん、ナビつけて、これエアコンは最初からついてる、エアコンは、はい、標準装備2回目っていうこともあるんだけど、なんかすごい運転しやすかった、違和感がないっていう、サイズ的には自分にはちょうどいいなっていう、これでもう少し安くてこれでもいいかな、ただしこの色はちょっとね派手すぎるけどね、まあ、6色から選べるっていう、